契約法の専門家とも相談し、見直しを行うというふうに聞いております。政府としては今後ともマイナポータルが利用者が安心して、また利便性高く使ってもらえるようにしてまいりたいと考えております。詳細についてはデジタル庁にお尋ねをいただければというふうに思います。朝日新聞の笹川です。新しい紙幣の発行についてお尋ねします。本日20年ぶりに新しい紙幣が発行されました。改めて発行の狙いを伺います。また、キャッシュレス化が進む中で、紙幣の果たす役割や意義をどう考えるかもお聞かせください。本日7月3日から新しい日本銀行券が発行されることになりました。今回の改札については、前回の改札から約20年が経過したということを踏まえまして、新たな偽造防止対策を講じるとともに、目の不自由な方や外国人にも配慮したユニバーサルデザインの考え方を取り入れた新しい日本銀行券を提供するものであります。近年、キャッシュレス化の進展が見られる一方で、引き続き現金決済が相応に行われていることに加えまして、災害発生時の決済手段の提供や、キャッシュレス決済の利用が困難な方々への対応が必要とされていることなどから、今後も現金に対しては一定のニーズが見込まれているものと、そういうふうに認識をしております。こうしたニーズが見込まれる中、新しい日本銀行券が偽造しづらく、誰もが使いやすいものとして、国民の皆様に親しまれるということを期待をしております。毎日新聞の鈴木です。在沖縄米兵による性的暴行事件が相次ぎ発覚している問題についてお伺いさせてください。昨年以降、沖縄県警が摘発した米軍人らによる事件のうち、報道発表していない性的暴行事件がすでに出ている2件の他にも3件あることが一部報道で明らかになりました。県警の刑事部長による1日の県議会の委員会での答弁では、報道発表のなかった米兵による、性的暴行事件は昨年以降計5件とのことですが、事案の受け止めと政府としての把握状況をお伺いさせてください。また、米国防総省のライダ報道官が2日の記者会見で、相次ぐ事件について、このような事態を招いたことを遺憾に思うと述べた上で、これらの事件は同盟には全く影響を及ぼさないとも強調しました。日本政府としては、今回の相次ぐ性的暴行事件が日米同盟などの両国関係に及ぼす影響について、どのようにお考えかお伺いさせてください。昨年以降、米軍関係者による不同意性交等事件で、報道発表していないものが5件あるものと承知をしております。お尋ねの3件については、令和5年2月に発生したもの、令和5年8月に発生したもの、令和6年1月に発生したもので、いずれも不起訴になったという報告を受けておりまして、詳細についてはお答えを差し控えたいと思います。いずれにしても、米軍関係者による性犯罪が発生していることについては、極めて遺憾であります。こうした事件は地元の皆様に大きな不安を与えるものであり、今後も米側に対し、さまざまな機会に事件事故防止の徹底を求めてまいります。それから後段のお尋ねですが、米国防総省報道官が会見で本事案につき言及したという報道については承知をしております。今般の事案が発生したことは、先ほども申し上げましたが、極めて遺憾であります。米軍人等による事件、事故は、地元の皆様に大きな不安を与えるものでありまして、あってはならないものであります。今後も米側に対してさまざまな機会に事件、事故防止の徹底を求めてまいります。本件については、米側も深い懸念を持っておりまして、皆様にご心配をおかけしていることを遺憾に思っており、引き続き地元当局の捜査及び裁判に全面的に協力をしていく旨述べているものと承知をしております。インド太平洋地域の安全保障環境が一層厳しさを増す中、日米同盟及び在日米軍は、日本の防衛のみならず、インド太平洋地域の平和と安定のためにはなくてはならない存在であります。そのような在日米軍の円滑な駐留のためには、国民のご理解とご協力を得るということが極めて重要であります。
引き続き沖縄をはじめとする地元の負担軽減を全力で進めるべく、米側と連携して取り組んでまいります。はい。時事通信の木田です。今おっしゃった3件はいずれも不起訴とのことですが、アメリカ側への申し入れなど、政府として何らかの対応を取られたんでしょうか。はい、先ほど申し上げましたように、いずれも3件不起訴となったという報告を受けております。詳細についてお答え差し控えたいと思います。